よしよし、俺の動画にいらっしゃいってことで。いやー、すごいなー。こんなね、やっぱしばすキャラ打ってこんなに再生数稼げるなら、いやー、打ってよかったな。いや、本当にね、視聴者の人にはね、あんまり言えないんだけど、あれわざとなんだよな。やっぱ再生数が稼げて、やっぱ再生数が稼げるとね、やっぱ僕の懐にもね、お金が入るから。いやー、よかったな、しばすキャラして。いや、今回、前回のしばすキャラ動画も、今回のしばすキャラ動画も、再生数が伸びてるから、こりゃ、あと10回は擦れそうだな、このネタ。いやー、あと、何十万円稼げるか、楽しみだな。いや、何百万までいっちゃうかな。楽しみだな。いやー、それにしても、今回のクララ最強決定戦。いやー、最後、確定だったから、しばすキャラ打とうが迷ったんだよな。やっぱしばすキャラ打つと、再生数が稼げるから、そのね、やっぱ、って思ったんだけど、やっぱり、全勝だった方が再生数が稼げるから、やっぱね、そっちの方が、やっぱ僕の大好きなね、お金に直結するからと思ってね、全勝したなんてね、言えないよ、視聴者の皆さんには。おっとおっと、動画撮らなきゃ。いらっしゃい、焼き鳥です。ってことでね、今回もやっていくんですけど、今回はですね、皆さんのね、応援のおかげで、全勝して予選通過することができました。いやー、本当にね、もう皆さんのね、応援のおかげでね、僕一人だけではね、このね、全勝まではね、たどり着けなかったと思いますね。なんてね、なんて言っちゃってますけど、なんてね、なんてね。ライトですよね。今日もやっていくんですけど、今日はね、昨日の試合の解説をね、やっていきたいと思います。ってことですね、昨日の、クララ最強決定戦、一応見てない人用にね、説明をすると、4勝1敗で、通過することができましたね。で、全部、ストレートだったんですね。で、焼き鳥にだけ負けて、他全部、ケンツとエントランスさん、はじめさん、ラットに勝って、8勝2敗という形でね、まあ、結構いい成績でね、終わることができましたね。はい。まあ、なんでね、決勝進出が決まったんでね、まあ、また、頑張りたいなと思いつつ、まあ、焼き鳥戦はね、まあ、ボコボコにされたんでね、ちょっと、まあ、時間の関係もあるんでね、まあ、解説はできないんですけれども、ケンツ戦、エントランスさん戦、はじめさんと、あと、ラットの試合、全部ね、1試合ずつ、振り返ってい、ね、きたいと思います。ってことですね。最初、ケンツ戦ですね。ここ。まあ、これ結構早く終わったんで、あ、じゃあ、ちょうど3分だったかな。まあ、そんな感じでね、やっていきたいと思うんですけど、もう俺、このババゴヤスキャラね、もうね、コメント欄で、俺がね、山でね、修行したって言ってたから、山ゴヤスキャラとかめっちゃ言われてたんですけど、クソ笑いましたね、正直。で、このね、ババゴヤスキャラって、ガン待ちするのが強いんですけど、基本的には。なんだけど、ババ小屋がないと、これなんかケンツ見捨てたね。そう、ババ小屋がないと、ガン待ちできないんですよ。そのね、ちょっと待って相手が動かなかったら、相手が大型だった場合、まあ、ゴレとかラバですね、特に。の時に、後ろからゴレと後ろからラバ合わされた時は、同サイドにババ小屋合わせるがいいんですね。え、ラバの時もってね、思う人ね、いるかもしんないんですけど。まあ、そんな感じでね、ババ小屋がネクストとかに見えてたら待ってもいいんですけど、見えてなかったら俺は動きますね、基本的には。ちょっとだけ待ってから。これが一番だから、あれですね、本当に。で、アイリティが、このスパーキーをね、見せてきたので、始まり速攻。まあ、来たら、スパーキーが来た瞬間にもう、始まりナイトスキャラ行くって決めてたんで、まあ、ここはね、で、ここ先ダックプリとかね、つけてきた時も想定して、ちゃんとね、つけてこなかったらベビドラだけで受ける。で、つけてきたら、メガゴ足してタルババで受けるって決めてたんでね、めちゃくちゃ早い防衛ができましたね。で、まあ、ここはハンターがいい味を出すという感じで、こっからですね、防衛は。まあ、ただ相手結構、そうですね、ここケツ突っ走ってくるんですけど、8枚ゴブジャイとかつけてこなかったですね、割と意外。なんかまあ、やっぱこっちのエレキとか、相手ミニペがないんで、デッキに。そう。結構珍しい形なんですけど、ミニペがないんで、なんかなんだろうな。8枚エレキ落ち着い、なんだろう、スパーキーに怖さがなく当てれるんですよね。そう。だから、もしここでゴブジャイつけられてても、なんだろうな。そう。そんなに嫌じゃないっていう感じでしたね。
で、このメガゴとか。まあ、ここで逆サイなんだろう。ゴブジェメガゴとか来たらちょっとだるかったですね。同サイドにあんま形作れんくて。このキクツゴブジェがちょっと美味しくて、ここでね、スキラ行くって。で、相手の手札的にもう守れないの分かってたんで、絶対端前ライト来ると思って、このナイト足して飛来神ですね。地味にあんま気づかれてなかったけど、エレキ守ってるんですね、端前の。そう。で、飛来神して、あとはもう追加するだけって感じですね。相手はライト切って、メガゴも突破するんで、そうするとね、空に対してハンターしかないので、まあ、こうやってね、いっぱい固めてあげるとね、ハンター1体のユニットに当てれなくなるんでね。そうそうそう。まあ、そんな感じで、もう出して出して出してスキラ打ってって感じですね。まあ相性もね、取ってたんで、ここはまあ落ち着いて俺がミスんなければ絶対勝てるマッチアップでしたね。てな感じで、まあ粘られるけども、タルババが一発殴って、ポイズンで GG という感じですね。うん。まあこれはめちゃくちゃいい100点の立ち回りができたんじゃないかな。特に最初のスキラですね。ドズさんも解説とかで言ってたんですけど、やっぱり相手の、なんだろう、ケツスパとかにね、ひるまず攻撃できたのが良かったかなって思いますね。まあ自分の中でもこうする、こう来たらこうするっていうのは決めてたんで、まあそこは良かったですね。まあただそこ俺、ここでゴブ、なんけ、山小屋スキャラですね。なんかもう、何にも負けねえじゃんと思って、やってたら、多分連投すんの読まれてたんかわかんないですけど、焼き鳥にボコボコにされましたね。で次、いやこいつマジでマスケとエレキってマスケの方が強いんですよ。そう、タイマン勝てるんでね。なんかベビーメガゴ系にもマスケが強くて、なんか焼き鳥でめっちゃいいデッキセンス で、ここね、俺がやっちゃろうか思ってね、俺もマスケにしたらね、ラム来てね、エレキがないから止まんねえっていう。プリンスもラムも止まんなくて、ボッコボコにされました、マジで。これもう本当にカリカリした。ってことでね、次、エントランスさんとの、30C ミラー対決ですね。まあ、相手がエリポンがあって、俺がファイボがあって、そのなんかね、どっちか、まあ、どっちが生きるかって感じですね。もうエリポン生かされて、負けるかファイブを生かして勝つかみたいなね、そんな試合でしたね。で、俺が意識したのは別にね、エリポン立てられてもいいんで、ハンターをなるべく U のゴーストですね。特に U のゴーストにはハンターを絶対に切らないっていうのと、理由は工場、ハンターを切った瞬間に端前工場されて抑えれるカードがスケ打ったファイブしかないんで、結構そこでアド取られちゃうんですね。うん。なんでそこだけは意識して、あとはね、頑張って自分の PS で守るって感じでしたね。本当に、まあ、この時ちょっと難しいんですけどね、この30時。まあ最初はこう5打って様子見っすね。うん、5打ってあげて、まあこう5打ったらね、エリポン来るかなとか思いつつスルーですね。で、ここは何が来るかなって感じで、まあヒースピード受けていくと、まあこの位置は最適っすね。うん、2発で押せれる。よいしょ。さあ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 という感じで、まあこう相手がエリポン置いてくるのは分かってたんでね。うん、まあ来た瞬間、まあ来た瞬間とかどうせ来るんで、もう同時ですよね。エリポンとアイゴレが同時に出て、マルフグ行くって感じですね。まあ、ファイブは打てないんで、ちょっとでもダメージ稼ぎたいなっていう。まあ、ハンターで守られるのは分かってたんですけど。で、ここですね、考えるの。工場来たらハンター出して、工場が来なかったら手前にスケで引いてから、2枚ともウッドで潰そうっていう考えでしたね。で、これ、ちゃんと言うのが無敵解除されてからウッド打つという感じで、結構ね、いい防衛がね、できたんじゃないかなと思いますね。で、こういうのに対してハンターを切るのが、素人です。ここはプロならね、まあ、ヒースピーとかアイゴレとかスケとか、 あとウッドとかですね、まあ何でもいいんで、反対以外で守るってことが大事ですね。よいしょ。まあそんな感じでね、結構いい防衛ができたんじゃないかなと思いつつ、まあ相手のハンターもね、なかなかいい味出て、まあなんかなかなか突破できんですね。でも結構いいダメージ、2回のロイフグで1500も削れたんで、まあまあ良きなんじゃないかなと思いつつ、まあもしね、逆サイ攻められてもスケで真ん中寄せればいいやと思って、そうですね、まあ、そんな感じで。で、これとも5構えてて、ファーンって感じですね。もうここまで行ったら別にキング起動とかどうでもいいんでね。端前で後取られないことが大事なんで。で、これ俺もうね、マジで、ヒースピー使いとしてね、やっぱもう挟むことしか考えてないんで、本当に。マジで、タルババ来た瞬間に、着地と同時にヒースピー重ねて、着地のババがね、三重心な、あとこれですね、これ。そう。ヒースピナットのこれなんですけど、これ実はね、三重子固めんのってよく言われたんですよ。これね、握り間違えました。正直に言うとミスです。これはね、ハンターだと思って出したらね、三重子が出ちゃったっていうね、マジで、地獄みたいなミスなんですけど、ここやらかしちゃって、そう。で、しかもですよ、ここゴーストちゃんとね、見えてれば、焦らずに見えてれば、ゴーストね、逆サイ誘導して三重子側に寄せれば綺麗に処理できたんですけど、コマイゴレとか普通に挟んじゃったりしてね。無駄なアイゴレ出しちゃって、ここでハンター切らなきゃと思って無視しようか迷ったんですけどね。まあハンター出しましたね、さすがに。で、これもヒースピですね。
キースピーとウッド。ユーノのこの無敵でね、一発、やられたのがちょっと痛かったですね。これまた真ん中寄せて、で、アイゴレで逆サイ歩かせて、ハンター低めという感じでね、ここまでは結構完璧な防衛なんですけど、ここ手札死んでるんですよ、俺。で、ユーノ追加来るのも分かった。上手い人なら来るって分かったんでね、一回待ってから、ファイブウッドですね。ファイブウッドで守る。でもこれちょっと悪い流れなんですけど、一見。別にそうでもなくて、相手からね、こういう三重士とかね、後ろから展開してくるか、みたいなところだったんで。まあ、だけど、始まりに来て、まあ、これ、どうなんだろう。まあ、俺がもうちょっと2入りぐらい足んなかったら、まあ、ちょっと危なかったですけど、まあまあまあ、ギリセーフでしたね。で、これで30勝俺も低めに受けて、まあね、タワーとかで許容しつつ、アイゴレで挟んでね、まあいい感じにやって、まあ、ここは低めハンターですね。まあ、もしなんか来たら、T スピで守ればいいやと思って、うん。で、こう、ゴーストとタルババ来るの分かってたんでね、ちょっとタルババと違う角度に T スピ出しておいて、まとめてウッドでしばくっていう感じですね。まあ、ここもし入らなかった時にロフグ追加して GG という感じで、まあ、結構ね、いろんなエントランスさんがそのスパーキーじゃねえや。なんか三重士使うから、いろんなメタリ方、スパーキー5ザップとか、ロイジャイ5とかでね、メタられてたんですけど、やっぱ結局はね、なんかなんだろうな、同種メタっていうか、同じカードを積んで、で、メタカード組み込むのが多分一番、個人的にはね、一番刺さると思ってるんで、まあ、だからここにバルキリーとか入れたらもうね、100点でしたけど、まあまあまあ、そんなことしてね、手札サイクル狂ってイリポンにアド取られて負けたらね、しょうもないなと思って、慣れてる形で、まあ、5ウッドですね。まあそう。で、三重士同じように合わせても俺だけ5持ってるから、まあ、なんだろう。相手の 5手に回れる、いい意味でですよ。いい意味で5手に回れるんで、まあまあまあ、勝てるかなって感じでしたね。で、これはじめさん、これどっちにしようかな。いや、どっち、でもこっちの方が結構激しい戦いだった気がする。うん。まあ、三重士の解説ばっかでね、ちょっとあれなんですけど。いや、三重士解説したからあれにするか。うん。こっちもね、めっちゃいい試合だったんですよ。めっちゃいい試合だったんですけど、もう5試合解説しようかなってぐらい。で、ロイジャー行きますか。うん。最初俺ね、ミスってね、めっちゃダメージ食らうんですよ。そう。ただそっからちゃんと落ち着いてね、逆転できたところで、その試合を見てほしいですね。まあ最初、結構、そうですね。あとはじめさんが、なんかこういう、てか、このデッキで来そうな、てか俺が、そのはじめさんに対して、ババゴヤスケラを出しそうなオーラが出てたんですよね、結構。そう。なんで、それに対して、多分このデッキとかこのデッキに近いようなババゴヤ系をメタったデッキで来るだろうなと思って、そうそうそう。なんでね、ちょっと形をね、雪玉と、なんだろう、変えましたね。うん。俺個人的にこれ、はじめさんが最初エントラさんに使ってた、ディガーウォールブレイカー読みだったんですけど、ここね、マジミスりましたね。俺ゴブゴヤで受けてから、これさ、間に合ってないのかな。全然なんか出なかったというか、出てるんですけど間に合わなかったですね。うん。間に合うと思って、7入りだったんで橋渡るときに、いけるかなと思って、ポイ打って、オリオいたら間に合わなくて。ただここで、まあ、若干そのオリブンのアドはね、2、3アド取ってるなっていう感じだったんで、足前なんかでマスケとか、メガゴとかで蓋してくるだろうと思ったんで、これロイジャイからのメガゴで行きましたね。いや、これマジメガゴにしたの本当に良かった。これコウモリだったら雪で消されて終わってるっすからね。メガゴ生きて。で、このヒースピー、完璧なヒースピーっすね。で、ここなんですけど、檻がね、あっちに向かうときに雪玉打ってたら、メガゴはね、もう一発殴って、雪玉プラスのダメージで多分檻死んでタワー折れてたんで、ここもうちょっと完璧に行くなら雪玉打ってよかったっすね。うん。まあまあいいでしょうと。いう感じで、まあここね、ポイズン打たれてもいいように、奉仕出して、一旦落ち着きタイムって感じですね。なんか、手札的にあんま攻められたくなかったんで、うん。足前抑えるカードがなかったんで、ちょっと。抑えるカードっていうか、そのメガゴーとかがなかったんで、なんか嫌だな、攻められたらと思って、なんか攻められるぐらいなら、ポイズ、後ろから奉仕出してポイズン打たれようっていう感じでしたね。で、ここめっちゃ迷ったな、結露いするか迷ったんですけど、なんか守りから入りましたね。で、ここは、メガゴ、なんか来ると思って、そのメガゴあえて低めに出したら、やっぱ来たっていうね。やっぱ上手い人ほどああいうところはね、チャンスっていう感じで延命するんで、なんかああいう甘いプレイしないんですよ、基本的にその、上手い人って、そのなんだろう、マスケを高めに出して、あえて誘ってるようなね、ちょっと匂いがしたので、一回俺、こうやって出そうとしたんですけど、耐えましたね、あそこは。で、これ後ろ下げて、スケラ守れると思ったんですけどね、これ。普通に、ここ見てください、奉仕超無能なんですよ。これスケラ一体も消さねえの、こいつ。見て、これ。で、出したと思ったら、もう一番奥の打って、いや、お前、バカタイガーと思って、本当に。もう、と思ったんですけど。まあ、ここはね、ポイズ打って、まあ、カウンター受けないようにですね。で、俺は、相当攻めすぎなければ、こっから負けないんで、
まあでも攻めすぎるぐらいだったら別にいいんですよ。相当っす、本当に相当、マジでユニット3体貯まるとかそんなことがなければ負けないんでね。うん、だからこうやって早めに3コス奉仕、ここをねやっぱ徹底して、相手のユニットが橋を渡る前にね奉仕で溶かすっていう、まあ、ここですね。そうで、ここに、まあメガゴ単体だと負けるんでね、ちゃんとゴボリに一発マスケが打ったのを見てからメガゴを追加してます。こういうとこ大事っすね、マジで。でここ一回落ち着いて、相手がね檻から待ってくるっていう分かったんで、手札的にこういうとこに突っ込んだりしたらカウンターで負けるんですよね。結露いっすね、こういうとこは。うん、で相手も先に攻めたら負けるんで、こっち攻めれないですよね。相手も後ろから入るしかなくて、でも施設ないからユニットを出すしかないですよ。ユニットを出すしかないってことは、つまりこう端前に溜まるんですね、ユニットが。なんでこんな感じで呪文でね一気に持っていけるんで、まあ、このヒースピンミスなんですけど、まあ、そんな感じで、まあ、攻めこっちの結露は通んなくても、結露っていうのは2周目ロイよね、通すためのあのステロイジャイなんで、1周目は基本的にはね。なんでまあこんな感じですね、2周目が本命なんで、まあそんな感じで、うん、まあ、これもねこのロイも相当練習したんで自信あったんで出しましたね、本当に。まあ、ここは奉仕延命して、まあ、ヒースピでねパーンってやって、端前ロイジャイとババーンバホと、まあ、いう感じで、まあ、こういう感じですね。もう奉仕が常に盤面に一体いるような感じで、奉仕が死ぬ頃には次の奉仕がね回るみたいな、まあそれが理想ですね。で、まあ、ここは、ヒースピでねちゃんと延命しながらスケで後ろに釣るっていうね、まあ、こういうところも大事ですね、防衛で。端前ロイジャイして、ポイズンですね。とりあえずこういうマスケを生かしたまま橋渡って、てかマスケが事故の原因なんですよね。そう、マスケ以外にはメガゴとかこういうなんだろう直接攻撃系だったらさすがに負けないんでね、ユニット対決で。うん、なんでマスケが事故の原因なんで、まあここは真ん中マスケとか警戒しつつ、そうマスケでメガゴやらゴボリやら消されたら負けるんで、まあ、マスケを絶対ポイズン徹底していきましたね。ってことでグッドゲームと、1戦目グッドゲームですね。2戦目、まあ今日ぐらいねちょっと長くやっちゃおうかな、よいしょ。まあ最初焦ったっすけどね、さっきのやつ最初焦ったけど、あそこで落ち着いて、あの場面でアド取ってんの把握してカウンターできたのがめちゃくちゃでかいですね。あれやんなきゃったら多分負けてましたね、あのロイジャイ戦は。ロイジャイ対スケラか、まあ11持っていけば勝ちなんでね、ちゃんとカウンターできたのが良かったですね。さあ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 という感じで、まあイゴレからの、30ステーパーと。はい、まあここもうちょい待ってもよかったかもしれないですね。うん、まあただ別にいいかなと思って出しちゃったんですけど、ダックプリ切ったんで普通にこの後のロイフグがエアージ出すかなと思って、また相手のスペルもねちょっとチェックしたかったんで、雪玉とかだったら美味しいなと思いつつ、多分タルババだろうなって、ね、感じでしたね。あーっていう、まあ俺がやっぱユーノとかゴーストとかよく使うんで、まあタルババ雪玉よりタルババやなっていう感じですね。でこう見てください、これやべえんですよ。これ俺ハンター出してから、ヒースピード寄せて、頭にねこのスケとかウッドとか出して処理する予定だったんで、めっちゃ低めにハンター出したんですよ。マスケに打たれたくないんでね、低めに出してユニット一体でちょうどねあのダックプリが寄ってくるぐらいの計算でここに出したんですよ。そしたらもうババに行きやがってこいつ、いやもう嘘やんと思ってマジ超焦りましたねこれ、まあ、こっからびっくりして俺、いやと思ってウッド出して、でダックプリ許容のこのね雪玉とか端前に来んなって祈りながら、うん、まあ、ギリセーフでしたね。いやマジで焦った、これは本当にもう死んだかと思ったもん普通に。なじめさんここうまくてアド把握してちゃんと来ましたね。ウッド切った後だからこれマジめんどかった。でまあこう溶かしてあげてっていうか、そうちゃんとねアイゴレと前と後ろとあと内側ですねをヒースピーエゴースアイゴレで抑えていき、まあまあまあ最大限抑えれたかな。うん、ここで1380に抑えれたのは結構でかかったと思いますね。ここで3桁ぐらいいってたら多分負けてた、てか負けてたね多分。で決算しですねここは。はい、大体まあここは一回ポイズンって受けから入るしかないんで、まあ左のマスケをね延命することをね考えつつ、まあどうやっていこうかなって感じですね。うん、まあ、ワンチャン普通にでもタルババ切った後だったんで俺ロイフグ行ってよかったっすね。うん、これちょっとタルババ切った後だったから右の二重視右残り捨てたのちょっともったいなかったっすね。またアイゴレのパフでやられてたから、まあそうでもないのかな、わかんないですけど、まあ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 そんな感じでね。でこれ全部あっち行って、これヒースピで確かなんかメガゴ来いと思ってやったら来なくて、そうそうそう、ちゃんと死ぬタイミングでメガゴとかも出して、ね、偉いっすね。
で、ここはアイゴレで寄せていって、ウッドっすね。うん。なんか、スケだけじゃ抑えれなさそうな、ちょっと空気でしたんで。いや、ここどうすんのが良かったのかな。まあ、ここはロイフグセパー知ったよね。確かそう、1、2ですね。で、あっちにタルババ来るんで、タルババ来ない方に、あれですね、ヒースピ追加。うん。で、このダックプリとか、もうちょっと耐えながらね、こうやって削ってくれるんで、いいですね。で、ここはスケ間に合うっていう確信があったんで、ね、30周出してから、これめっちゃうまい、いい30周ですね。ここ一旦、ほんと受けのターンのはずなんですけど、俺から攻めのターンをもう一回作れたんで、これめっちゃいい30周でしたね、ほんとに。で、ここで、ヒースピ、メガドとか来いと思ってやってたんですけど、なんかもう、はじめさんが、なんかそういう、なんだろうな、頭にユニット出してこないんですよね、ヒースピ分かってるから。タルババ切った後はヒースピ来るって分かってて、全然そのヒースピであんまアドが取れなかったですね。こういうとこもうまいなと思いっすね。ここウッド打つか迷ったんだけど、マスキンタゲ行っちゃったったら怖いなと思ってウッド打ちまして、ここっすね、ここ。ここは、もうね、低めに行ったら、もう一回スキル回されて死ぬだけなんで、高めっすね、30死。そうそうそう。で、ポイズ打った後なんで、左に2体。ここっすね、勝負は。で、最初はね、やっぱ上手い人っていうのは、こう、ポイントで、最初にロイフグセパしないで、こうやって、ゴーストとかアイゴレで盾を作るんですね。で、相手の、なんだろうな、呪文の先具合、ユニットの先具合見て、バランスを見てから、あれなんですよね、その、ヒースピで延命して、どっちかユニットが残ってる方とか、相手にユニットが逆に残ってない方に、ロイフグを追加するっていうのがね、結構30死のね、セオリーな動きになってます。まあ、これはね、俺、前シーズン、もうトラーゲンの時に、トモヤさん、フレンドのトモヤさんの30子をね、学びながら、もうなんか、あ、スキラに対してだとこうやって高めに30子出すんだ、みたいなね。そういう感じで学んでたんで、あとロイフグを先に出さないとかね。うん。まあそういう感じで、結構学びが活かせたかなって思いましたね。今回の試合は。これ、アイゴレ出して、ウッドで押さえて、よいしょと。いいウッド。で、スケ後ろで押さえてあげて、結構完封に近いぐらい。うん、最後、内側の一発入っちゃったんだけど。でここはロイフグ行こうか迷ったんですけど、先30子で、ね。これでも、右に20子だったら完璧だったね。この後ロイフグ右に繋げる予定だったんで、右に20子だったら結構完璧だった。これウッドとか打ってるね。いいウッドだね。いや、このウッドも完璧。いや、自分のいいプレイってやっぱいいっすよね。本当に。で、ここロイフグ、ブッパ行くんですけど、残り30秒だからもうずーっと、もうね、30回ぐらいロイフグ投げたろうと思って、めっちゃずっと俺攻めてるんですけど、なんか守られてて、いや、なんでこれ刺さらんのと思って。てか、なんなら40死のタイミングで勝ったと思ったんですけど、そう。で、ギリここで勝って、危ねーって感じでしたね。マジで。マジで危なかった。え、嘘って。え、嘘って言ってたんですよ、もう俺。いや、40死決まったと思ったんで、でも全部守ってくるんで、マジびっくりしましたね、本当に。まあそんな感じでね、3周ロイフグ投げてギリ勝ちっていう感じで、最後、ナッツ戦ですね。これ。これね、めっちゃいい処理できたんですよ、俺。よいしょ。最初待ちだった気がするんだよな、これ。さあさあさあ。まあ、ただね、ちょっとね、ずるいのが、俺、ラットをこの時知ってたんですよね。そう、残念ながら。で、しかも、俺が結構やっぱ、大型使ってたんで、来る気配がしたんですよね。そう、なんでちょっとね、かわしました。ここ本当は、スパーキーとか、ラットのね、エリゴリじゃねえ。ロイフグか。ロイフグとか、読みで、スパーキー行こうかなと。あと、ババ小屋とかね、来るかもと思ったんで、スパーキーとか、あと、エリゴレレイジとかでね、ここで出そうか思ったんですよ、エリゴレ。なんすけど、いや、これ多分、キョスケ来るなと思って、やめました。これはちょっとずるい。で、これ俺、雪玉ないの知ってたんで、このデッキ。ホグ来たら、まあ、だから2コスさえ残しておけばね、大丈夫って思ってたんで、そうですね。やりゴムの追加とかがうざかったですけど、まあ、襟的にないなっていう、完全に4個遭遇のタイミングだったんで、まあ、落ち着いてっていうか、もう速攻でコウモリ出しましたね。もうちょい待ってから、ホグ来てたらやりゴム警戒してもっと違う動きもしてたんですけどね。まあ、そんなところで。さあさあさあと。で、まあ、ここはプリンスとか、その火力ユニット切った後なんでね、このロイジャイチャンスなんで、ここでめっちゃ稼ぎたいって感じですね。俺、速攻でエレキ来ると思ったんですけど、来なかったですね。最初に、そのヒースピをウッドで消してからちゃんと落ち着いてエレキ出してきたんで、うまかったっすね。これすげえ迷って俺、こう、スケコウモリとかで守ろうかと思ったんですけど、逆サイホグ来た時に死ぬんで、コウモリ取っとかないとね。そう、なんで、こう一回待って、ちゃんとエレキ一発受けてから、巻き込んで、このデリで守りましたね。ここマジででかい。これをね、この判断できたのが大きかったっすね、俺は。で、ここは、いや、ほしまい来いって思ってたんですけど、やっぱね、これうまいっすね。キョスケ後ろから組まれた方が嫌なんですよ、これ。そう。これね、後ろから組まれるのが嫌なんですよね。実は。
実はね、そう。で、奉仕にクイックットとか打たれると、めちゃくちゃだるい。うん。っていうの分かってましたね。あと真ん中のやりゴブ追加ですね。この後来るんですけど、それもマジでだるかったな。これだり、これ手届かないんですよ。さすがにあのやりゴブだけにポイズ打てないん でこれ見てほしい。これホグが今殴ってるでしょ。殴ってたんですけど、デリバリーでこの落下させてノックバックさせるんですね。ノックバックさせてこのなんだろう、ゴボウリにタギをね、ホグをタギを変えて、あの巨石ホグをね一発で抑えてたんで、これが抑えれたのでよかったですね。でここはすかさずロイジャイ、うん、まあ落ち着くタイミングではないんでね。もう俺は攻めるしかないんでね。で、ここはウッド切ったんでヒースピですね。ちゃんと奉仕当たらないようなタイミングで。ヒースピ突っ込んで、このロイジャイ、あー気合が。で、ここは相手、奉仕向こう側行ったんで、このデリとコウモリでね、裏から守ってあげて、この完璧なゴボウリ。ゴボウリはやっぱね、ホグにはね、この位置が一番いいんですよね。そう。あのゴボリが出てきた後にホグを一番最初に殴ってくれるんで、あの位置は。で、まあここでロイジャイ出した時は、あ、勝ったーって感じでしたね。そう、でもこれヒースピやられちゃうんですけど、まあまあまあ、さすがに2発入るやろうと思って、よいしょ、まあ、そんな感じで、さあ完璧の防衛をして GG という感じでね。これはめっちゃうまくいきましたね、本当に。はい、ってことですね。まあ、チームメンバーとのね対決がありましてね、まあ正直でも他の選手、そう、ケンツ、エントラさん、はじめさんは、ちゃんと、なんだろう、実力でっていうか、デッキ読みとかもちゃんと当てて勝てたなっていう感じがあったんですけど、あのね、あれですね、焼き鳥とラットに関しては、正直その、もう全部味方なんで、その、あれなんですよ、全部知ってるわけですよ。持ちデッキすべて、一つ残らず知ってるんで、もう相手が何来るかっていうのも、でも癖とかもあるじゃないですか。でもそういうのももうひっくるめて、なんだろうな、割と運に近い。正直チームメンバーとの対決は運に近いですね。うん。まあそこでもやっぱ駆け引きがあるんでね。あれなんですけど。まあ、ところでね。まあ、そうですね。まあラットに勝ったのも焼き鳥に。まあ負けたの運っていうのは良くないですけど。でも正直勝ったのは、なんかまあ結構運に近いです。これは。まあそんな感じでね。次に。来週の日、ああどっちだっけ、土曜か日曜か忘れたっちゃったんですけど、多分日曜だよね、多分日曜だったと思う。うん。なんでね、決勝戦最初は俺ニコさんとやって BO5 なんですね。で勝ったら KK と天狗とね、勝った方と当たって、まあって感じなんでね、めっちゃ勝ちたいと思うんで、また山小屋行ってね、山小屋すけらね修行してくるんでね、もしよければね応援の方もよろしくお願いします。優勝賞金ね欲しいです。もう素直に欲しいもね、欲しいです。もう高いものいっぱい買いたいんで、ね、ってことでね、今日はこの辺で終わりたいと思います。また次の動画で会いましょう。バイバイ。